はいどうも、きみまろです。今日は台湾の美味しいご飯について動画を撮ってみようと思ってます。皆さん台湾行ったことあります？僕も2年前に社員旅行で行って、でその後一人旅で行って、だいたい旅行行くとき一人旅なんですけど、今結構台湾にハマってしまっていて、台湾大好きなんですよね。で台湾ってもう本当街も綺麗だし、もう現地の方々も本当にとても優しいし、景色とかね、いろいろ見どころも9分とか見どころもたくさんなんですけど、僕の台湾旅行の目的はもっぱら食べ歩きです。まだ台北しか行ったことないんですけども、台北で食べた絶品グルメを紹介したいと思ってます。インスタとか台湾のブロガーさんとかいろんな方々の記事を見まくって、現地の方もおすすめするような、人気のお店っていうのを中心に巡っています。滞在時間がいつも短いので、もう限られた時間の中で外すことなく美味しいものを食べたいということで、結構下調べしていきます。台湾旅行っていうと、日本の方が上げてる情報とかいろいろ見ていると、シーリンイエシー、一番大きいねシーリンイエシーっていう夜市であったりとか9分とか、この辺りの情報っていうのはもう山のように出てくるんですけど、もっとマニアックで台北の方々が本当に美味しいと思ってるものっていうのを食べに行きたいと思って結構下調べをいろいろしました。そんな中から特に僕が印象に残っている本当に美味しかった台湾グルメっていうのをフード編、スイーツ編2つの動画に分けて紹介します。今回の動画ではフード編をお送りします。まずこちら、リャンジルーウェイというお店のルーウェイです。でここは台北101の近くのトーンファージェっていう町の臨郊街夜市と書いてリンジアンジエイエスの中央あたりに出ているリャンジルーウェイというお店です。2018年の台湾ミシュランにも掲載されたルーウェイの屋台だそうです。台湾ミシュランっていうのが2018年からスタートしたのかな。でそこに掲載されているルーウェイっていう料理の屋台です。で最初に紹介するにしては結構見た目がもう茶色一色で地味な感じで、結構見た目もグロかったりして最初からこれどうよって感じもあるんですけど、前回行った時にこちらのルーウェイをいただいたんですけど、あまりに美味しすぎて1泊2日の滞在で1日目も2日目もこのお店並んで買いに行きました。帰りの桃園空港で出発直前までもつまんでたっていうぐらいに美味しい絶品グルメです。でこのケースに煮込んだ肉類が並んでいて、トングでざるに取ってレーンに置くと店主がナタで一口大に刻んでくれて、ビニール袋に入れて薬味とか辛味ペーストみたいなやつとかを入れて混ぜて渡してくれます。で選べる食材はインパクトがものすごい、鳥とかガチョウとかの頭の先からつま先まで全部パーツごとに切り分けて余すところなく食材として使われています。あと他にも豚とか牛の腸とか豚の血を固めた餅とか、あとは豆干という硬い豆腐とかっていうのが食材で並べられています。もうこのショーケースいっぱいにじっくりコトコト煮込まれた食材たちがびっちりキチキチ詰め込まれています。味が複雑すぎてどんな味っていうのか全然説明できないんですけど、醤油ベースで、あと漢方とかあと五香とかそういうのを一緒に加えて長時間煮込んだものだと思うんだけど、これも本当に美味しかった。おすすめです。食材ごとの大きさが結構大きいんで、1人だと4から5品ぐらい選んでも結構な量になります。で僕は5品選んで200元だったので720円ぐらいですかね。屋台にしてはまあまあします。ミシュランに載ってるし、本当に美味しいし、700円超えしても納得の味です。この味が忘れられなくて、日本で台湾料理を出す店を結構いろいろ調べてみたんですけど、このリャンジルーウェイぐらい美味しいルーウェイには出会えませんでした。もう本当に台湾のここでしか味わえないようなルーウェイだと思うので、もし台湾に行ったら台北101からも近いので、ぜひこのルーウェイ食べてみてください。はい、続いてこちらもリンジャンジエイエスにある紅花マーラーなんちゃらって書いて、これはフォンファーマーラーイェンシュイジー、フォンファーマーラーイェンシュイジーのイェンシュイジです。リャンジルーウェイとさっきね紹介したリャンジルーウェイってとこと似たようなお店で、ショーケースからザルで取り分けて切っていただいて味付けしてもらうというものですけど、こっちは、野菜中心です。で大きめの野菜と豆干とか、あとは鶏肉とかを同じようにザルに入れて店主に渡すと、こちらは塩だれで味をつけてくれます。ニンニク風味の塩だれなのでしっかりした深い味わいになっています。野菜もね日本の2倍ぐらいある結構大きい野菜が中心になっていて、食べ応えあると思います。で僕はエリンギと豆干とブロッコリー3つだけ選んで70元250円ぐらいでしたね。でテイクアウトして、さっきのリャンジルーウェイと一緒にホテルでつまみにしました。
お酒飲まないんでね、お酒飲んだらもっとあれ合うんじゃないかなと思うんですけど、僕はね台湾のアップルサイダー、有名なアップルサイダーがあるんで、それと一緒にいただきました。美味しかったです。はい、続いて、台湾屈指のグルメ夜市寧夏夜市のファンジャのジーローハンとルーローハン。ファンジャというのは方角の方に家と書いてファンジャ。ここのジーローハンとルーローハン、これがもう絶品。ルーローハンというのは台湾料理の中でも結構有名だと思うんですけど、この店はもちろんそのルーローハンも甘じょっぱくて、お米とこう合わさった時のそのまろやかさというかコク深さというか、もう本当に美味しいんですけど、それ以上におすすめなのがジーローハン。ここのジーローファンは細く裂かれた鶏肉をご飯の上に散らして、見た目以上にしっかりした濃い口の鶏だしだれをその上からかけてる。これだけなんですけど、本当に見かけによらずかなりしっかり味付けされていて、口の中に本当その鶏だしの味がもうふわっと広がります。まだ台北で他のジーローハンっていうのを僕まだ食べたことがないので比較はできないんですけど、もうここは1回目行った時に美味しすぎて、この前2回目行った時ももうここでいただいているし、もう次行った時も多分ジーローハン食べるんだったらもうここで食べようと思ってます。それぐらい美味しいお店。このジーローファンもルーローファンも茶碗にたっぷりご飯たっぷり具材乗った状態で、それでも30元なんですよね。30元ってことは日本円で100円ちょっと。もう本当にね、量もちゃんとしっかり量はあるんですけど、もう3倍ぐらい食べたくなるぐらいの美味しさです。これ3倍ぐらい食べても日本の牛丼チェーンより安いからね。はい、このファンジャがある寧夏夜市とさっき紹介した2つのお店があるリンジャンジエイエス、この両方はグルメ夜市みたいで美味しいお店がたくさんひしめいてると思うので、シーリンエスとかああいうところも大きくて何でもあって面白くて楽しいと思うんですけど、本格グルメを求めるんだったらこういうところ行くっていうのもありだと思います。で続いてはこれファーストフードを一つ紹介します。天津ソンジュアビンのソンジュアビンです。人気の観光スポットのヨンクアジェって街があって、でそこに結構長い列を作ってるテイクアウトフードのお店です。ソンジュアビンは文字通りネギ餅、クレープとお好み焼きの中間みたいな感じなんですけど、焼き上がる頃に本具とヘラでガシガシ鉄板の上で引っかくんですよ。そうすると中に空気が入っても表面サクサク中ふわふわ、クロワッサンみたいな食感になります。ハムチーズとかいろんなトッピングもできるんですけど、結構これトッピングなしでも癖になる美味しさで、日本だとこれの冷凍食品とかがたまに中華物産展とかに売っていて、僕見つけたら割と買って食べるんですけど、やっぱりこの鉄板でガシガシやって空気を入れるクロワッサンの感じはやっぱりね、レトルトだと出せない味かなというふうに思ってます。はい、じゃあ最後。はい、ここまではもう本当に美味しい台湾グルメなんですけど、最後1個、これはねもう絶品グルメというよりチャレンジグルメです。大慈道超ズジャーというお店の生の臭豆腐、生の臭豆腐です。台湾だと臭豆腐っていうね、台湾行ったことある方はわかると思うんですけど、台湾の屋台でひときわ異臭を放つこの臭豆腐、もうあの匂いがダメで台湾に行けないって人も結構いると思うんですけど、僕はね匂い自体は割と大丈夫で、前回行った時も揚げ臭豆腐がもう美味しすぎて2回食べたんですよね。1日目食べてあの味が忘れられないっつって翌日も食べて、自分の舌には臭豆腐って合ってるんじゃないかなと思っていて、で日本人とか YouTuber の方々がくせーとか言って食べてるのを見ていて、いやそんな臭くないでしょとか思っていたんですけど、そんな中で見つけたのがこの生の臭豆腐っていうもので、僕もブルーチーズとか納豆とか基本臭い系の食べ物全部大丈夫だし、なんなら好きな部類の食べ物だったりするので、自分の舌には臭豆腐は合ってると思っていたので、このお店にチャレンジしてみようと思って食べに行ってみました。ただね、ここのお店の生臭豆腐はレベルが違ったというか、想像のはるか向こう側に行っているって感じでした。見た目はクリームチーズのようにちょっとねねっとりした生の臭豆腐なんですけども、その上にこんな風にポテトチップスを砕いたような粉と、あと青のりみたいなのがこうかかっていて、生でも味が割とごまかされて食べられるだろうと思ってチャレンジしたんですが、結果として3口ぐらいでギブアップでしたね。いやもうほんとごめんなさいと思いながらギブアップしました。もうね例えようがない味というか、食べ物では例えられないけどそれ以外だと思い浮かぶものは実はあるんだけど、もうそれを食べ物と結びつけて思い浮かべてはいけないみたいな、そんな味でした。ここのお店はでも
地元の学生さんから女の子とかおじいちゃんまで幅広い客層だったんで、割と地元の人はもう気にせず普通に食べられる食材なのかなっていうのもちょっと驚きました。老若男女愛される味なのかもしれないですけどね。あとね、このお店なんか飼い犬が店内をうろうろしてて、この臭豆腐のこの匂いを犬の収穫で嗅いて、本当にこの子は大丈夫なのかなと思いながらねちょっと見ていたんですけど、生まれた頃からこの匂いに包まれてれば大丈夫なのかな。臭豆腐は調理方法によって結構食べやすさが変わるみたいで、僕全部は試してないんですけど、一番食べやすいのは揚げ臭豆腐。屋台とかにも売っているのも大体揚げ臭豆腐で、この次が焼き臭豆腐。串に刺して焼いた臭豆腐に甘辛いタレがついてるのかな。で続いて煮込み臭豆腐、なんだっけ、鴨の血を固めたものとかと一緒に煮込むのかな。あれ煮込んだら結構な匂いになりそうだし、もうスープに全部あの味が染み渡るから、もう逃げ場がなさそうな気がするんだけど、それだけレベルは高いんでしょうね。食べにくいものと聞きます。でその上が生臭豆腐みたいです。揚げ臭豆腐、焼き臭豆腐、煮込み臭豆腐、生臭豆腐、揚げ臭豆腐からの生臭豆腐はちょっとレベルが高すぎた。ちょっと飛躍しすぎたかもしれない。この店ね、ちなみにメニューが臭豆腐しかなかったと思うんですよ。この生臭豆腐が食べられなかった時の保険として揚げ臭豆腐も頼んだんですけど、ここのお店の揚げ臭豆腐はね、夜市で食べる揚げ臭豆腐より結構やっぱ癖があって、これもちょっとね全部食べられなかったです。でこの生臭豆腐と揚げ臭豆腐、この両方頼んでお値段が100元、日本円で360円ぐらいです。はい、台湾で食べた絶品グルメとチャレンジグルメ紹介しました。台湾は、ミシュランにね載ってしまうようなお店があるぐらいに屋台のクオリティも高くて、日本では味わえないようなものがとても多いです。ただ八角とかパクチーとか、そういうのがダメな方は食べられない料理も多いかもしれないですけど、パクチーどうするとかラー油どうするっていうことを台湾語で言っていただくんですけど、その時にプーヤオって言えばいらないですよっていう意味になるので、入れないでくれると思います。もちろんこういう癖のある食材が使われてないグルメっていうのもたくさんあるし、もう本当ね台湾独特の味付けのものがたくさんあると思うので、台湾に行く際はぜひこういったちょっとねマニアックなお店にも足を運んでみてもらえると、より台湾を楽しめるんじゃないかなと僕は思っています。はい、今回は台湾のフード編をお送りしました。スイーツ編も別の動画で公開してますんで、よかったらご覧になってください。現地の方、あとは台湾に旅行行かれた方で、他にもおすすめの台湾グルメがあればコメントで教えてください。待ってます。はい、では次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。